今日ね、ちょっとエンジン朝乗るときにかけたらやたらとアイドリングが不安定で完全にばらついてたんで、ああなんかちょっと失火してんなーと思って、まあ全然サーキットもしばらく走ってないし、突然パッて行く感じで、失火の仕方もなんかちょっとなんだろうな、結構はっきりとした失火なんで、もうちょっと濁ってるというか鈍い失火とかだとちょっとまた他に原因があるかなとは思うんですけど、完全にスパッと切れてるような、もうシャットダウンしてるような失火の仕方なんで、ちょっとも残ってない感じなんで、まあもう完全にプラグかコイルかなとは思ってるんですよね、自分の中で。で、ちょっと何番シリンダーが失火してるか、ちょっと、診断機で確認して、ちょっとトラブルシュートしていこうかなと思います。はい。皆さんも、何だと思います?エンジンブローじゃないと思うんだけどね、さすがに。はい。そんな感じで、ちょっと何番シリンダーか、ちょっと確認してみます。はい。今ね、ちょっと、診断通して、324って最初失火出てたんですけど、多分どっかの一気筒が誘発して、まあセンサーが拾ってるだけだと思うんで、一回リセットしてもう一回エンジンチェックランプ点灯させて、もう一回診断通したら3番シリンダーだけ失火がミスファイア出てるんで、ちょっと3番を疑っていこうかなと。で、プラグもワンチャンもしかしたら、ちょっと失火したまま走らせちゃったんで、プラグも一緒に変えちゃうか。で、コイルはね、ちょっと純正コイルを今どこにやったかわかんないのと、一応予備のちょっと、ちょっとね、他のコイルがあるんで、それにとりあえず変えてみてっていう感じですかね。なんで、一応ね、プラグの新品はストックで持ってはいるんですけど、1本。それとコイルを一緒に変えちゃうか。まあ、プラグじゃないって思うんだけど、プラグだったらもうちょっと、なんかやんわり失火すると思うんだよね。完全に失火して、だいぶバイブレーション出てるんで、まあ、コイルかなとは思ってます。はい、予備のコイルですね、持ってきました。で、これはまあちょっとね、昔動画に出そうかなとは思ったんですけど、まあちょっといろいろあるんでちょっとやめたんですが、まあちょっとこのコイルの色を見ればどこのかわかると思うんですけど、まあちょっといろいろあって使ってなかったんですけど、で最終的には純正コイルにしようかなとは思ってます。ただちょっと今トラブルシュートでとりあえずしのぎっていう感じで、まあ、分回すわけでもないんで、ちょっとコイル、このコイルに変えてちゃんと点火するか見ていきます。で、プラグが予備が持ってたの40で8番手しか持ってなくて、今9番手入れてるんで、まあ、とりあえずそのままで様子見るかな。とりあえずただプラグはちょっと外してもいいかもしれないけど、うん、ちょっとどうしようかなっていう感じです。で、今ちょっとねエンジン冷ましたばっかかけたばっかりなんで、走ってたばっかりなんです、ちょっと冷ましてるんですけど、で、たまたまね3番シリンダーということで、ちょうど何も外さずに作業できるところ、皆さんシリンダー番号とか分かります？1234です。確か多分ね、点火順序は1234かな、そんな感じだったような。ちょっと分かりますとか聞いといて自信はないですけど、調べればね多分出てくると思うんですけど。で、と
りあえず3番シリンダーということで、幸いちょっとすぐ作業できるかなという感じです。こんな感じなんで、1回コイルだけ変えちゃって、それでダメだったらプラグも外してみようかなと思います。交換が終わったんで、運命の瞬間でございます。削除してちょっと今試乗しました。ちょっともう一回ちょっと速度出るとこまで行こうかなと思ってるんですけどね。もう発進も全然違うし、トルク感ももう治りましたね、これ完全に。やっぱコイルっぽいですね。まあだいぶサーキットで縛いてますからね。ちょっと試走してみたいと思います。ちょっと踏んでみますか。治りましたね、なんとか。喜びのチキンマックナゲットで、マスタード派です。最高。で、俺も結構まあチェックランプつくと結構みんな、うわ壊れたってなると思うんですけど、まあ俺もちょっとまあ今回に関してはもう完全に一発死んでる、明確に一発死んでたんで、ちょっと曖昧に失火してたり、ちょっとなんか圧縮あるとか、そういうのになるとちょっとなんかブローとかも疑いたくはなっちゃうんですけど、もう明確に力一発なくて、もうエンストかなりしてました、さっきまで。でもう完全にもうドロドロいってて、完全に一発死んでるなっていうのは分かったんで、だけ完全に死ぬっていうのはもう多分コイルがやっぱ濃厚かなっていう、点火系かなっていう感じで思ってたんで、まあ自分の中でもコイルかなっていうのは分かってたんで、で、時期的にも結構ね、だいぶサーキット芝居たし、もう2年か3年ぐらい使ってんのかな、使ってて、で、来シーズン前にはあのプラグとコイル交換しようとは思ってたんで、まあそろそろかなっていうのも思ってたっていうのもあるんで、まあだいぶ気は楽でしたね、気持ちの方は。まあそうだよなっていう感じではあったんで、まあでも、まあ、コイルだと思ってたけど、まあコイルで本当良かったですね。はい、とりあえず。で、
コイル次はちょっと純正がいいかな。やっぱ何でもかんでもね、チューニングってやっぱいろいろこうやってきてわかるんですけど、純正部品ってほんとよくできてるなっていうのと、まあ純正部品になかなかかなわないなっていうのはやっぱありますよね。なんで、まあちょっと一発違うコイル入ってんのもあれだし、まあ、近々交換しようとは思います。で、まあプラグもそのタイミングで変えちゃおうかな。うん、はい、っていう感じで、ちょっとそうっすね。あと皆さん結構診断機持ってない方多いと思うんですけど、今の時代ね、ほんと安い、Bluetooth の、Wi-Fi かな？の、2000円ぐらいで買えるやつあるんですよ。で、携帯の無料アプリでダウンロードして、それで、一応、大体のものは、出ます。それで、診断できます。結構細かいところまで見たり、いつ、こう、症状が出たりとか、細かいところまで辿ってったりとかするのはちょっとやっぱりちゃんとしたもう何十万っていうレベルのやつを買わないとダメなんですけど、例えば今回みたいに失火してますとかそういうのは安いやつでもやっぱり出るんで、持ってると便利かなとは思います。そうそう、これ OBD、このやつね、これおすすめなんで、こういうやつちょっとリンク貼っとこうと思うんで、こういうの持ってるだけでもだいぶいいかなと思いますんで、ちょっとおすすめしときたいと思います。はい、という感じでね、今回の動画は以上になります。はい。